小ハグちゃん、あなた今日すだちの日ですよ。もうさっきゆかちゃんにシャンプーしてもらって、お耳も掃除して爪も切って、もう準備万端。ものすごくいい匂いがする小ハグちゃん、スイちゃんが羨ましそうに匂い嗅いどるわ。まあこんな風、今日は小ハグちゃんのすだちの日ですよ。みんなねっとる。じゃあ今日も張り切ってどうぞ。はい、というわけでこれ小ハグちゃんもうキレキレしてもらったもんで、もうこっちのおとなしチームの方に一応来とるけども、こっちのチームのお母さんはなんでかしらいずちゃんってことになっとる。なんでか知らんけどいずちゃんがこっちのチームはすごくお世話してくれとるよ。あ、どうもビアンカチンです。これいずちゃんうちのまあいずちゃんはこれもお母さん気取りで、まあすごくお世話してくれとる。もうなんでか知らんけど、これ手前の子おとはちゃんだけど、おとはちゃんとかちゃーこがいずちゃんがこうやって来てくれるもんで、なんでかしらおっぱい飲みに行くと飲みに行っちゃったりしとるもんで、もういずちゃん最近おっぱい出るようになっちゃった。ほんでこれビアンカチンだけど、これ奥におるのお水飲んどるの本当の小ハグちゃんのお母さんのこれペコリ今水飲んどるけど、これも見とってほしいわ。これもうザ小離れのお母さんがどんな風か、みんなちょっとこれもう見とってほしいぐらい。ビアンカチン、あ、来たよ。あ、これペコリちゃん。はい、ペコリちゃん、小ハグちゃん今日巣立つんだってなっちっちゃった全然関係ないお母さんじゃないお母さんのいずちゃんがまあ一生懸命こうやってやってくれとる。もうペコリママは生後2ヶ月過ぎたら完璧に子離れしちゃって、まあこれ幸いで、いずちゃんがもう子犬ちゃん独占状態。もういずちゃん子犬ちゃん大好きだもんだから。はい、小ハグちゃんの新しいご家族の方見えましたよ。だけどもうここでもまた問題が発生。もうこれ今手前でイコイコして待ったの、これビアンカチン。もうビアンカチンはもう子犬ちゃんよりもいい子してって、もう子犬ちゃんと飼い主さんの間に立ちはだかるっていうのがこのビアンカチンのルーティーン。これすだちの朝のルーティーンはいつもこれさして待ってます小ハグちゃん奥の方に、まあこれビアンカチン見て、もう子犬ちゃんよりもビアンカチンのこと巣立たせてっていうこんな勢いもう関係ないもうビアンカチンがもういかにもう邪魔しとるかこれ分かっちゃう衝撃映像だわ。まあこんな感じ。小ハグちゃ